Yeah, I'm waiting for it. Wow! Oh, that's here. Into the heat of battle. Go for it. Fighters ready. Engage. Go! Now, find a new rival. Welcome to the world of Street Fighter. Well, I got to stick to you. Yeah, I'm waiting for it. Wow! Are you ready? Go! Now, find a new rival. Welcome to the world of Street Fighter 3. Prepare for battle. Well, I got it. Yeah, I'm waiting for it. Prepare to strike. Now. Hey.
fighters ready. Engage. Engage.
prepare to strike. Now. Yeah, thank you for watching. Yeah. This Ken is Oshamambo and this Alex is Tira, a beginner's Alex player. Yeah, please enjoy. If you have any question, please ask on your comment here. Oh, samurai! Hey, why are you talking in English here? Please speak in Japanese here. You forget your Japanese style? Hey, samurai. Mikatenka boy. Totani comment ga naku naru no ga omoshiroi na, samurai kun. まあ、いいでしょう。さあさあさあ、日本語と英語混じったマイクになると思いますが、ご容赦ください。つかライアンとかアーロンがいないので、基本的に英語実況は厳しいものがあるのはご理解ください。まあ、日本語に言うなって話なんですが。さあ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 。いやー、マンボさん強えな。いやー、僕にはその域にはな、侍さんほどサードやり込んでねえからな。てか侍さんさ、あれ YouTube になんか侍さんとルーさんのヤンの対決上がってたけど、あれが決勝なんすか？ YouTube に上がってたの見たけど、あれ決勝ってルーさんのヤン、まさか。This? あ、やっぱそうなんだね。YouTube 上がってて結構再生数いってて。あ、This 2P side can player is Fernando. Fernando. Hey. あ、White can is Shamambo. あ、2先なんだ。あ、で、キャラカフザーリなんだ。それであれなんだな。ヤンなんだな。ルーさんも。それもそれで面白いな。まあまあ細かい話はまたお酒の席でね。あげさんだ、そうなんだ。今注意さんじゃないの？あ、そうなんだ。今ハゲ、水曜シングルハゲさんなのか、知らなかった。あ、 This red can is FernandoHe is a Dutch player, yeah, but he using Ken, yeah. ああ、やっぱそういう流れなんだ。ハゲさんむしろ行かないんだね。とか、ハゲさんってあんまりイベントごとにいるイメージがないのかな。あんまりクーペで見たことがないよな。シュイさんはエボとかで、エボっていうかクーペで見たことあるけど。お、フェルナンドが先に取っていますね。フェルナンドガッツァファーストラウンド&ゼン。大輔ビーン。大コプター、はい。いや、大輔さんブロうまいっすね。しかし相手は天才のフェルナンドだけど、ゲージそこでそういう使い方しちゃうの？やっちゃったー、取ったー。まあまあ、しゃあないっすね。まあ本当しゃあなくない気がしないでもないんですけど、まあまあまあいいでしょう。ファイナルラウンド。ああ、うますぎる。さあ、ジカかくった。5パン連打して、
今スイジャーインクスタスの日だったのかな。Are you a friend of Fernando? Nice. Oh, really?Oh my god. Okay, okay. I see. あ、サムライさんなんかフリーズとかあったらコメントお願いします。あ、you are Nate's friend. Okay, I see. Yeah. Oh, nice, nice. Okay, next is Dusty, Dusty. Hi. なんかあれだね、スマブラのカービィの PA みたいな、なんだっけ、PA だっけ、アピールだっけみたいな感じだよね。はーいって、なんか懐かしい。サムライさんはきっとこの動画見ながらスマブラやってんだろうな。さあさあさあ、ここでダスティ登場。あー、this what から this yellow can is dusty。Maybe he is also American player. 金ハーか。あ、金ハー侍さんやってたんだね。僕は1しかやってないからよく知らないからな。1のなんかファントムだっけ、時計台のとこ。あれがクリアできなかった、あれ倒せなかったからな。あれ強くない？あれマジかくんないな、あれ。うわ、うまい、移動がうまい。ナイスダブル昇竜拳。あ、めんどくさいんだっけあれ。なんだっけ、色でなんかあれだよね、あの氷攻撃とかしなきゃいけないとか、そんなんだったよね確か。あれ倒し方は人から聞いたけどよく分かんなかったっていうのが当時の感想だったな。あ、終わる。赤風呂レッドパリー。あ、はい。俺のユリアン弱いで。なんで俺のユリアンをやらせようとするんですか侍さん。いや、この場のコメントにカリオがいないのがちょっと不服なんですよ。JP はずかん。順番的には一応この次だけど、ああ、うちを浮くんだけど負けるんだ。ああ、厳しい厳しい。はい。切り食え。OK、 next is my turn。
fighters ready. Engage. Thank you.
ready? Go! That was Fernando. Yeah, sorry. And this Jan is Dusty, and this Alex is Tila. Yeah. Ah, もうやん無理だわ。終わってる。本当ヤンに勝てるな。ビジョンっていうかないんだよな、なんも。とヤン強すぎ。しかしティーラ君の若き力できっとこのヤンを倒してくれるでしょう。ダスティもなんかメインをまだ決めかねてるようで、なんかどうすんのかなって感じですね。一応コメントで書いておこう。おお、なんかそれっぽかったけどちょっと間に合わなかった。うん、やっぱ若干回線の調子悪そうだな。はい、あー後ろ投げたかったけど、まあまあいいのかな、あんま変わんないよね。この侍くんのコメントがぶつ切りに来るのはあれか、キングダムハーツやってるからぶつ切りなのかこいつ。やっぱ違うな、あの水曜シングル大会優勝者はやっぱ余裕が違うな。最強 JP がアメージングと褒めてます。ネクストイズフェルナンド。いや片手間に見るものって正解だよ。いや、that was nice, I think you. And Fernando Dudley vs. Tila Alex. Yo, what's up, Chris? How's it going, brother? It's your boy JP. Give us a shout.
strong hand. Okay, ah, I see. Ah, he said... Yeah, he said Fernando has to beat me to use Red Kenny's. What? dangerous guy. Yeah. He is Hulk Hogan. Hulk Hogan. Oh, yeah, I think so, yeah. Oh, you're playing. Oh, nice. Yeah, Fumiya says you're a drinker. And I totally agree. Tira? You can. Ah, okay. Hey. Mira. Hey. Nice. Daisuke? JP? Okay, next is JP. Next JP. Next is JP. What's your character? Ryu. Okay. Maybe black? I see. Yeah. Social Mambo. He said, yeah. Okay, no comment, yeah. Hey. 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 Ah, maybe that was cheap. Hey. Ah, why you partied? Maybe only gambling, I see. Or, I don't know. Yeah. Oh, thank you for watching. Today is many people watching this stream. Thank you. Yeah. Kakuhan, I don't know. Okay, no problem. I'm going to make a gauge, but throw it. What? Dash got out? Hey! Hey! からの、うますぎる。さすがティーラ君、若き力。もしかしたらね、来週のニュートンのビギナーズ大会出るかもしれないんで、皆さん注目してあげてください。あ、あんな風に当たるんですね、あれ。はい？どうする？ブロったけど、何もしない？歩いてブロっちゃったのかな？はい、いいよ。攻めの起点を作って、それちょっと多いんだよな。いいよいいよ、じっくりゲージ半分もあるから使っていただく。そろそろ SA 当てたいかな。 SA か EX 当てたい、当てておきぜ。あー、しゃあないしゃあない。ナイスガード。あー、しゃあないしゃあない。ネクストは誰だ。大輔さんいないのか。サムライさん、ユリアン、青いユリアン、どのボタンだっけ、覚えてる、サムライさん。青いユリアン何色、お、どのボタン、サムライさん、早くコメントください。
This is ありがとう中盤だったか。This is Araki Yurian. Terrible Yurian. That was Oshimambo. Sorry, so stupid, Yurian. Sorry. Next is JP's Dattori. Okay, JP. Sorry, not JP. Fernando's Dattori. Sorry. Fernando. Fernando.
あー、スタンしそう。やっぱアレック長いとはいえ辛そうだ。あー、届いちゃうんだね。なんかちょっと安そうだけどな。ナイスガード。やっぱ若いから反応がいい。まだアラサーじゃないからね。あ、ピヨンないけど、いいよ。ゲージ攻めて、ゲージ溜めないけど、しょうがない。しゃーない、しゃーない。はい、どうする？あ、果敢が厳しい。あの技が強すぎる。はい、フェルナンド得意の連携。つながる？つながった。珍しい。まあまあまあ、しゃあない。次はダスティかな。あ、ネクスイズダスティ。土曜でしょ、年度末は忙しいんだよね。まあ行けたら行くけどって感じかな。そもそもティーラ君が行くかまだよく知らないからね僕。ダスティーズヤン。侍くん、衝撃の事実を教えてあげよう。ティーラくん、ビギナーズ今月いけない。残念。結構ティーラくんも忙しいみたいだからね。通常の予定日だったらいけたみたいなんだけど、今月はずれたからいけないみたい。あの第3週だからにずれたから。あ、生きてない。ナイスガード。はい、あおう、近代パンならなかったのかな。はい、はい、はい、最強。まあ行けたら行くは行かないのはまあ日本人ならではでしょうがないっすよ。まあ許してくださいよ。今度うまい日本酒飲もうよ、侍さん。あ、何それ、天才だったけど大きいのが強かった。ナイスガード。それやっちゃダメ、フェルナンドは絶対パナスからですよ。はい、最強。次は JP かな。JP がすげえ嫌そうな顔してます。 JP、 JP ズ、あ、ソーリー、大おしゃまんぼ、ソーリー。メビーブラック、あ、オッケー。アドケン、ダイヤシオーバーヘッド、適当にボタンを押して。ちょっと差し返しっぽかった。適当なボタン押しがさえ渡る。昇竜拳で大慶で浮いちゃってるよ。そこ中段よく立ってたけど食らってるってよくわからない。ボタンを押したんでしょきっと。さあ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 、どうする、投げ押してて大慶。どうする、お、竜巻浮いててコアコアガードしててからの、無理だったー。からのわお、あ、なんで、あー、ちょっと難しかったか。ははダスティーズコメント、いや、サンキュー。あー、やっちゃった。ダスティーのお得意、ダスティーじゃなくてフェルナンドの得意技 SA パンシ、なぜか当たる。おー、よくブロッて、なんか飛んでて。はい、バラなぜか重ねて、お、中段は見えない。じゃあ次僕ですね。
fighters ready. Engage. Go!
Yeah.
Now, find a new rival. Welcome to the world of Street Fighter 3. Guys, some change. Play so much, so only 50 give me. Okay, I'll give it to you. Yeah, I got the picture. Well, I got the picture. Yeah, Jimin's got none of the skill I got. Yeah, I hit him. Go for it. Yeah, Mike got high. ネイトさんと大輔さんを会議に、それだけ過去。ダスティはダスティはもう帰ったからっていうか、ちょっと待って。23
3時半だ。あ、減ってる。マイクがいないから。JP の後期と、あ、フェルナンド、天才フェルナンドだという。めちゃくちゃ最高。いやー、引き分け当たんねえか、最後は。はい。てか、あれなんすよ、ロケッパなんすね。コークのイメージが違うな。これは？はい。フェルナンドお得意の。ちょっとこれは厳しい、ほぼ突っ込む。あれ、すごいありがたいことに、侍さんに、ツイッター？いや、ね、あのニュースといて応援してもらえるみたいな安保さんあります。話が今月出れないっていう。残念。それに対してコメントがないっていうのは侍くんが冷たいやつ。ネクスイズ大輔、大輔、あ、おしゃまんぼずけん。まあ、侍くんはまあ冷たい男だから、どうせ来るって言っても来ないでしょう。そうなんですか。今彼あってキングダムハーツに夢中だから。あ、僕1しかやってないからよく知らないけど。2はやってない。やってないね。ちょうど中学とか高校だったかな、あれは。だからもうゲームやらなくなってた時だ。その時期だったんですよ。小5か小6じゃなかったかな、私たちキングダムハーツは1は。え、全部やった？いや、1、2はやってました。なんかファイナルミックスとかあってね。あ、いや、ファイナル、なんならファイナルミックスもやりましたよ。あ、そうなんだ、すごいな。あ、思ったよりガチで。え、でも相当難しいですかね。まあ、だよね、あれ懐かしいもんな、ほんと。なんか3があるって、2から3の間が何年経ったって言ってましたっけ。10年以上そんなかった言ってましたよ。やば。いや、そんな時間かけちゃって。お、今のうまいな、今のうまいと思います。やる、次は気楽。うん、あ、ちょっとお会計で席外れます。ティーラー・アレックス VS フェルナンド・ダッドリー、なかなか厳しそう。あー、マナ殺しきたかったなと思うんだけど、どうなんですかね。あー、ダッシュしちゃって投げかくったかな。お、あー、ネクスイズ・ネイト。Yeah.
ですか。まあフェルナンドもほぼあれやるから入れとけばいい。いいよ。これはしっかりダメージを。はい。案外安いんだなよ。あんなもんなの。やっぱ鉄弾だったからだったかあんま減らなかったのかな。しかしでも一番の強みはこのゲージの速さ。もうこうたまんのかやべえな。いやー打開、打開は減る。はい、はい、ダイパン。あ、ダイパンじゃないの。あ、これはなんか S、なんか勝利を出したんでしたっけ。うわー、技が強い。最強技。まず EX ショートスインがやばすぎるんですよ。これ本当に本当にやばい。やばい。ダブルの技も強いな。全部強い。いいよいいよ。はい、ゲージもいいよ。いい感じ回収して。しかしフェルナンドの最強立ち回りからの、あ、まあ、いい狙いっぽかったかな。あー通っちゃって、これはでもこれはどうする。ナイスグラップ、エージするけどフェルナンドは逃げがうまいぞ。あー天才だった。あ、リボッカ。あおお、やってしまった。あー最強、さすがや。あーだったyou
Okay, this Alex is Tira, beginner's Alex player, and yeah, this Ken is Osha Mambo, a new player, yeah, very veteran player, yeah. ティーラ君どうする？あー、ティーラ、あー、いや、like that, maybe that was not so wrong here. There is a player list on the right down box, yeah, also please check, here. Maybe, I don't know the right English spell, but maybe, maybe I wrote it here. I don't know the correct, yeah, correct spelling here. Sorry. He's a Japanese beginner's player here. Oh, are you? Oi? Nice guard. Ah, oh my god. Ah. Okay, next is Nate. チビキャラとフィーユね、いいよ、はい、あ、サンキュー。 Sometimes very stupid play, so sorry sometimes here, not always we are good player, sorry. Good players って言われてる。いやプレイヤーズだからみんないい動きしてるね。あんまり自意識過剰じゃない。いや、俺に言うかな。もうあれちょっとなんかビギナーズでまさかそんなと思いません、ね、あれビギナーズ大会って何回出たことあったっけ。でも1回だけ。あ、全然大丈夫。あれ1回だけで決勝トーナメントは行ったっけ。いや、なんかあれ総当たりだった、面白い総当たりみたいな感じでした。あ、本当人数のこれはサンキュー、サンキュー。これはでも、どの海外の方も見てくれてる。まあ、むしろ海外が多いから。スイッチって日本人興味ないけど、海外とか世界ですごいいっぱい視聴者いるから。だってなんでスイッチかっていうと、ライアンがスイッチの方がいいって言うからスイッチしたから。スイッチの方がメジャーっていうか、あのワールドワイドだから。やっぱ世界規模で。そうそうそう。まあどうせ日本でこんな日本人興味ないからね、こんな配信。面白いマイクの人いるわけでもないし、強い人がすごい強い人、有名人いるわけでもないから、まあ完全に海外向けだよね。大ファンなんだ。あー、消えちゃったけど、まあまあグラッと取って、ネイトさんがリュウリ取ってるよ。あー、やっちゃった、ちょっと遠かった。からの、あー、いや、いいヘリ。
今の仕込んで、あ、運がいい。どうする？あー、やられた、乗っかった、やる。で、ネクストイズフェルナンド。お、フェルナンド・リュウ。 OK。 Maybe テリブル・リュウ。 I know。 あ、最強。キャラ隊がある意味仕上がっ、キャラ隊が人隊が仕上がっている。分かってる、まあ、確かにネイトさん開幕ボタンを押したりなんだりが多いから、まあ当たるっちゃそうなんだよね。間違っちゃなかったんだけど、お互い変な身内読みが一周してやら、一周しました。フェルナンド変な、ああいうしゃがみコパンとかの連打が多いから、いいよ、いいよ、やる。はい、これはできればリセットしたいかな。何その大パンじゃ減るのかな、あれ。安くない、あれ多分。フェルナンドはボタン押しするからな。歩いて下風呂取れると多分大体取れるよ、多分だけど、多分だけど。多分画面端でどうなんだ、中フラだと発生遅すぎるとかないのかな。お、これはあるぞ。はい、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 なんかそれっぽい。もうコンボ全然知らないからそれっぽいとしか言えない。あれ3だとちょっとレバーガチャ遅くないですかね。では日本人より胸がでかいぜって言った俺にレバーガチャ遅くないっすか。日本人の女の子より胸でかいぜって言ったら。いいんすかそれ。これを僕英語で言える自信なんか日本語で言うと言ってました。日本人の女の子より胸でかいわ。まあ実際でかい、でかいから、まあそこそこなんか筋トレたまにしてるっぽいから。ああ、あ、次は誰だ、俺か。しょうもない理由だったな。まあ皆さんお察しの通り、フェルナンドは割と嫌われてる理由の一個としてはよくわかんないサブキャラを使うんですよね。まあいいんですけど、ああいう下風呂も意味わかんないですね。いいよ、うますぎるよ。何考えてんだろう本当に。
いやー天才すぎてちょっと。いやー I think so。 あーえスタン not スタン。あーいやー I think so。 Maybe Ryu's crouching chupan is so strong I think、yeah. So maybe no wait。 おナイス。はいいいよ。えいのリアリースタン。あークレイジー。ドンボリー His play style is brainless I see I know No thinking ドンボリー。いやHe is brainless player. Yeah, everyone know. はいはいはい。はい。はいよ。え？何もしないの？いいよ。あー、溜まっちゃった。あー、最強。いやー、キャラが強い。You is strong here、yeah. しゃーない難しいひたすら相手のギャンブル行動が通ったからね。まあまあまあ、いやーしゃーない。投げすげえ意識してたんだけどな。あの投げられちゃうと思う。やられちゃうから。あ、大輔さん。まあでも実際リュウ大変そうだけどな。まことほどじゃないにしても。あ、最強天才。多分彼は3秒後の未来が見えてる。ブラックキャット的な。ブラックキャット知らないから。クラピカ。クラピカはハンターハンター。トラブルの作者の人。あ、僕でさえちょっと古いからな、ブラックキャット。なんかキャラクターの一人になんか未来が見えるみたいな人がいるんで、そういうことです。え、何の作品？だから、ジャンプの何？え、ブラックキャットっていうジャンプの漫画。あ、ブラックキャットっていう。あ、はいはいはい。トラブル書く前はもうちょっとマシなのかな。あー、うますぎる、天才。あー、うまいなー、やっぱマンモさん、ああいうのがうまいよな。相手の行動を誘って、なんか仕留める的なのがうまいよ。めちゃくちゃうまい。多分あの距離、多分は、あ、当たんないけど。どうする、どうする。あまりのタイミングがもうすげえ絶妙なんだよ。マンモさんはやっぱね、うまいよ。まあちょっと体調が悪い時はあれなとこはあるけど、でも基本強い。基本強いです。お酒飲みすぎてとかそういう時はあれだけど。多分強肩使ってるのも多分調子が良くないからなんじゃないかなって勝手に思ってる。あ、今も多分下風呂狙ったんだろうな。あれ山田さんがなんか山虎さんがなんかあのクレープ食べながら後ろから見てると面白い。山田さんがクレープ。あの駅前。Find a new rival. Welcome to the world of Street Fighter. Well, I got to get you prepared for battle. Well, I got to pick. Yeah, I've been waiting for this. Two. Fighters ready. Engage. さあ、や、サムライくん見てる。ヤマトラさん来たよ。
今ので分かっちゃうじゃないですか。
おお、狙ってる。さすがです。おお。ああ。さんがすげえ顔で見てください。こいつ雑魚みたいな顔で。
Ryan has gone.
Next is Ryan. ダイアンは上手。ネクスト is フェルナンド。やる、マジか、パクってる。あー、離して。あー、最強。
down. Go for it. Yeah.
It's not bad. And now, find a new rival. Welcome to the world of Street Fighter 3. Hey, I got the pick. Prepare to strike. Now. さあさあさあ、ライアン・ケン VS ティーラ・アレックス。 OK、 ティーラ、ティーラ、へい、へい、いいよ。あー、やっちゃったー。ナイスガード、いいよ。わーい、中大最強。ナイスガード、いいよ、いいよ。ライアンのダッシュが早い。よし、甘い。あー、最強中華。
go. Go for it.
Thank you.
Chris was watching? Yeah. Christopher. I don't know if he still is, but I saw his, he was like, I assume that's him, DeRage, so. Yeah. Yeah. I don't know. This shit on or no? Yeah, this shit's on. Yo. Yo, Chris, you're out there fucking send a little text. Come back. It's Nate Dogg, Ryan, and, yeah, Daisuke's here too. He's fucking, like I told you, he's coming to New York City. Oh shit. Araki! Oh, that was it. Wow. You win. Now, find a new life. Welcome to the world. Strike.
ライアンチュンリー来た。そろそろコークが取れるようになりましたか。いやなかなか。何点前に入れとくっていう感覚がどう。まあむずいっすよね、SA ブロールってタイミングがむずいっすよ、ね、最強。おですよね、ゲージたまんない。さあ当たんないんだよな。あー最強キャラ、あー最強チュンリーやばいな。赤風呂なんてしたことないよ、サムライさん。いや、サムライさんみたいに毎回コアコアとか中で赤風呂取る人は違うんですよ。サムライさんたちは見てから壊し勝利で余裕なんですよ。やっぱサムライさんみたいにね、人間性の高くないからね。投げしけ見てから勝利余裕でした。またフィルナンドが入ってる。ネイトさんあたりは完全になんかダメって。林さんがよく分かんない。よくマイブロ入れてんな。あ最強技。
てか地味に侍さんの久しぶりのコメント。ヤマトラさんいるよ、ヤマトラさん。ヤマトラさんが侍くんの匂いを嗅ぎつけてきました。いや、侍くんのコメントが。特になんもないですけど。あ、間に合ってます。仲いいな。さあ、ライアン・チュンリーはどうしのぐんだ。最強。なんすか、ヤマトラさん、あ、ヤマトラさんのチャレンジが始まります。サムライ、え、さあさあ、ティーラ君とライアン・チュンリーです。さすがに厳しそうだな。つかもうキングダムハーツはやめたの。あ、竜巻おじさん、竜巻おじさんが次入ります。竜おじが入る。あ、これ別にあれで、これヤマトラさんじゃないからね、分かってると思うけど、これは決して竜巻おじさんではないです。あ、はい、はいはいはい、コパコパ強えな、割れるんだな。いやー、投げがきつい。よくガード。いやー、厳しい。どうする。いやー、厳しい。あー、最強。あー、裏回り。よく確認した。当たんない。あれ、まあまあ金にならなかったのでね。どうすんだろうこれマジで。うわ、釈迦大金狙ったけどちょっと厳しかった。ああ最強。ということで次は竜巻おじさんですよ。侍くんご要望の竜巻おじさん入ります。あ、普通にキャラ誠だ。ヤマトラ、さあさあ、竜巻おじさんが息巻いて入っていきましたが、勝てるのかどうか。お、よく出しから通した。あ、よく飛んだ。ラフサでなかったっぽいっすね。あー最強。あっ。あーあー、オフビブリーズ。
Give me one piece. One piece. So please ask. You win. Now, find a new rival. Welcome. Prepare to strike. Now. Okay, this is last. This is last. Ah, wait. So, give me 400. So please ask the... Yeah, thanks. You win. Okay, thanks for watching here. This was last
last stream match. Yeah, thank you for watching, everyone. See you next stream. Yeah, see you. Maybe next stream is on Wednesday, Japan time Wednesday. Yeah. Yeah, thank you for watching. Yeah, see you everyone here. Ah, Samurai君もありがとうございます。お疲れ様です。ありがとうね、Samurai君。じゃあまたお疲れ様です。See you.